構お湯の方がはい、あれですよね。止まらないってことですよね。そうですね。ここから止まらない感じですね。今ちょっと中の先に変えて直させてもらいます。はい。ここからもうブレてるんで、ずっとこの中の先に変えない。ということは水を止めて、はい、ネジがこんな感じで出るので、このネジを外すためのキャップをはい。このパッキンがもうボロボロになってるんですよ。それで漏れる。はい、そうです、そうです。これを取り替えないといけないんです。節水のタイプと節水じゃないタイプあるんですけど、節水のタイプの方が止まりやすいんで、ストライクの節水タイプ使ってます。節水両方別に同じ大きさというか、はい、どっちも一緒です、一緒です。この辺りがちょっと形が違うので一緒です。これをはめた状態で中にもパッキンがあるんですけど、それももう一緒に変えるときは一緒に変えてしまいます。このパッキンですね。このパッキンはこれとセットなんで。
両方買います。これワッシャーがついてる。はい。これはもうほとんどのついてサイズ一緒なんで。はい。ワッシャーが。これ閉めた後に一回確認してほしいんですけど、これをはめてで、この時に硬かったらちょっと締めすぎなんです。なのでちょっとだけ緩めたりする。あんまり緩めすぎると勝手に外れてしまうんです。適宜今最初に若干硬いんですぐ並びに行きますけど、あんまり硬すぎたらちょっと緩めるっていう感じ。戻して。パッキン入れたてでちょっとキュッキュ入れますけど、ちょっとなじみきますね。はい。これで、はい。